はい、こんにちは。かまいたちの夜続きというか、前回犯人は三木本さんだって分かったんだけど、解決したはずなんだけど、どう田中さんは殺してないとか殺したとか、なんか意味わかんないこと言ってたし、なんかどうやって殺したとかそういうの全然わからなかったから、他に何かあるんだと思っていろいろ選択肢試してみます。やります、私やります。よし。で、初めからなんか最初の方はさすがにねーって思うんだけど、どうかな。今日の終わりね今日の終わりね。マネキン人形のように。じゃあまあ最初からやるか。まあ最初からやりましょうよ、せっかくだからね、ゲレンデにて。うん、じゃあここからなんか違う選択肢を選ぶことになるまでカットしましょう。あれ、なんだこれ、増えてる選択肢がここら辺は全然選択肢ないよなって思いながら携帯見ながらやってたんだけど、あれ、やってみよう。疲れがひどかったので夕食まで仮眠を取ることに決めた。そっか、一回クリアしたからかな。部屋に戻り服のままベッドに倒れ込む。少しうとうとしたかと思うとすぐにノックの音が響いた。もう夕食よ。水戸が起こしに来てくれたんだ。ほとんど寝た気はしなかったが仕方がない。僕は食堂へと向かった。これアリバイがないアリバイがないパティン。女の子3人組はさっき着いた夫婦ももう先に椅子に座っていた。あ、違うね。水戸がさっさと座ったテーブルに僕も腰掛ける。へえ。あ、ここも。じゃあね、谷 K ね、これね。ガチョンしとけ、ガチョーン。てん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 。しまった、受けないあ、いや、ガチョ、そうそう、ガチョウの肝って食べたことある。ごめん、つまらないことやってなんだか照れくさくってさ。あっと驚く、タメゴロウ。水戸の表情が硬直する。周りの人たちは何事かと白い目を向けてきた大丈夫これ、真っ先に殺される。お呼びでない、お呼びでない、これまた失礼しました。チーン、重苦しい沈黙が僕の上にのしかかった。水戸の顔がブルブルと震え、今にも怒り出すのではないかと思った瞬間、プッ、あはははは。水戸は腹を抱えて笑い出した。やめてよ、もうおかしくて死にそう。彼女は涙まで流している。こんなに面白い人だなんて思わなかったわ。そう僕は嬉しくなって次々と冗談を連発した。面白い人と言われるのは嫌ではなかったが、なんとなくつまらないような気もした。そう思ってみますと、まだ見たことのない妙な客が、ん、客に目が止まった。ここはちゃんといるんだね、ヤクザ。しかしヤクザがこんなところに。何を選んでないのか忘れちゃったな。じゃあこれにしよう。僕はまず口にしていた。うん、単に恥ずかしがりやと好きになっていて、そのままスキーに行くつもりなのかもしれない。美味しい。あ、美味しいんだ、ミネストローネ。ふん美味しいんだこれっておばさんが作ってるの？これは一番最初の選択肢を選んだ時と同じだな。山を持っててね、金持ちなんだ。うんうん、あー、じゃあここはバイトにしとくか。嫌だよ、バイトあるのに。こっちの素顔も考えてくれよ。そうだったら右京だけ先に帰ってていいわよ、私は残るから。水戸はむくれている。でも雪の中一人で帰れるのかな。張ってても帰ればいいじゃない。ねえ、敏夫さんはスキーお上手なんでしょ。水戸を特訓してほしいな甘えた声で水戸は敏夫さんの腕に手を伸ばしている。そうだ、明日はバイト休みだったんだ。いや、すっかり忘れてたよ。いや、部屋最近物忘れが激しくて。僕は慌てて立ち上がると水戸の腕を取って立ち上がらせた。ちょっと受け負ったら、どうもごちそうさまっす水戸を引きずるように食堂から出た。面白いな、この辺は一緒かな。
そうだ、ここでなんか選択肢あったよな。これの後にさ、なんかこれでお願いしますって言うと、あの水戸が大阪行っちゃうのって言うよね。じゃあもう会えないわね。うん。でこれだ。よし、水戸結婚して一緒に大阪に来てくれ。ついでにプロポーズもしてしまえ。いやよ、行きたかったら一人で行けば。あれ？え？そして夢のような旅行が終わると、僕は退学届を出し大阪へ一人旅立った。それ以来水戸と二度と会うことはなく、20年が過ぎた。加山社長は体を壊して引退し、今では僕が会社を引き継いでいる。小さな会社なので100万長者には程遠いし、忙しい毎日だが、それなりに満足している。結婚して子供も二人できた。そして今僕は妻と二人、車を走らせて思い出のペンションへとやってきた。玄関を入ると懐かしい声が呼びかける。ああ社長いらっしゃい、遅かったですね。小林さんもすっかり白髪だ。助かった、死ぬかと思ったわ、えらい吹雪始めよって。僕はそう言いながら奇妙な感じに襲われた。どこかでこんなことがあったような。いや多分気のせいや、そうに決まっとる。その時わしはまさか自分が恐ろしい殺人事件に巻き込まれるとは思いませんかった。終わり。終わった。そっか。あの選択肢は初見殺しだったのか。ゲームオーバーです。はい、よし。本当ですね、最近の若い女は全く。苛立たしげに同意した。若い女性ということは私も当てはまるわけね。ピカチュウがチラリと冷たい視線を向けた。おほんごほごほごほ。僕は思い切り咳をしてごまかした。この選択肢でいくと3人の名前を聞いてないのかな。サトシはここで自己紹介するのかな。なんか最初に寝てるパターンは初めてだからね。だけど名前とかは知ってる体で言ってるのかな。もう何回も何周もしている人用のショートカットのための選択肢だったのかな、もしかして。うん、よーし、スープにゴキブリが入ってたんですよ。え、本当ですか。三木本さんが驚いて目を丸くする。あれ、テーブルに出す前につまみ出しといたはずだかな。小林さんが首をひねった。てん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 。みんな目が点になった。嘘嘘、冗談ですよ。もう皆さん簡単に引っかかるんだから。小林さんは大きく手を振っておどけた。恵子ちゃんが胸をなで下ろす。なんだよかった、私スープ5杯もおかわりしちゃったから。食いすぎだよ。あー、ここも選択肢か。じゃあ上からやってこ。できるわけがない、きっと犯人はずっと以前からペンションに入り込んでいたに違いない。では一体いつ、どこから、どうやって誰にも気づかれずペンションに入り込むことができたのだろう。戸締まりがきちんとしていた以上、入れたのは正面入り口と乾燥室の出入り口しか考えられない。でもそこからだと必ず誰かの目に止まったはずだ。それにたとえ客のすべてが奥にいたとしても、少なくとも小林さんには人の出入りが分かるようになっているとすると、え、あ、お、なんだこれ、え、地下だ、地下から穴を掘って地下室へ侵入したんだ。犯人は中へ入ることなく外から田中さんを殺したのだ。正面から入ってきたが誰にも見えなかったのだ。なんだこれ。わあ、どれがいっかな、地下かな。なんだこれ。じゃあ面白そうだから見えなかった説唱えようぜ。そうか、え、僕には真相が見えた。犯人は透明人間だったなどというつもりはない。
犯人の姿ははっきりと僕たちに見えていた。にもかかわらず心理的な死角に入っていたのだ。え？どうしたの？鳩が水鉄砲食らったみたいな顔して、ピカチュウが僕の方を見て笑う。それは言うなら豆鉄砲だろ。いいじゃないの、どっちでも。それで一体どうしたのよ。さすがポケモン。真相が分かったんだ。バラバラ殺人の犯人がね。え？え？全員ぎくりとした様子でこちらを見る。ほ、本当かね。小林さんも驚いている。犯人ってまさか私たちの知っている人の中に犯人がいるって言うんじゃないでしょうね。ピカチュウは恐る恐る尋ねた。残念だけどそういうことになる。そんな、僕は言った。わーい。わえ、犯人は僕だ。ててーん。え、全員がんぐりと口を開けた。驚いて何も言えないって言った表情だ。そりゃそうだろう。言った本人の僕だって驚いてるんだ。サトシ、あなた一体本当なの？だとしたらなぜ？それにどうやって、いつ？ピカチュウが言葉を使い使い聞いてくる。さあさあって。君、小林さんがいぶかしげに僕を見る。君がやったんとちゃうんかいな。加山さんがイライラした口ぶりでこちらを睨む。今君、犯人は自分だって言ったよな。敏夫さんが念を押す。いやだから。僕がおろおろしていると加山さんがキロイと睨む。だからなんやねんな。男やったらはっきりしいな。はあ、なんで自分が犯人だなんて言ってしまったんだろう。とにかくここはなんとかごまかさないと本当に犯人にされちゃうかなわない。いやですから僕はこう言いたかったんです。いいですか。僕はこほんと咳払いをした。犯人は僕だということだけはまずありえないと。全員がずっこけた。なんやねんなそれは。ややこしいこと言うなよな。ピカチュウ、こんなとこをフィアンセにするのはやめなさい。元からフィアンセなんかじゃないわよ。ボロカスだ。僕は大声でみんなに言った。その後本当の犯人の名前を続けるつもりだったんですよ。それは皆さんが勝手に早勝手にしたんじゃないですか。ほな、本間の犯人は誰やねんな。それはここでなんとか名誉挽回しないと。僕は言った。でもさ、言っていいの？え、犯人。こんな早い段階で、いいのかな。三木本さんが殺したんじゃないって言ってたけどな。殺したようなものだっては言ったけど。じゃあ三木本で。どうなるのこれ。犯人は三木本さんだ。僕はきっぱりと言い切った。今からやるぞ、三木本がやるぞってことで。三木本さんはここに到着してからほとんど談話室にいたのよ。ピカチュウがすぐに反応してくる。2階に上がったのは確か。ピカチュウは少し上を見上げるようなポーズで、って記憶を探った。そう、荷物を置く間だけだから2分とかからなかったはずよ。一体どうやってそんな時間で田中さんを殺し、その死体をバラバラにするなんてことができるっていうの。ピカチュウは偉く生き元さんの見方をする。もしや彼に気があるのでは、などと僕はいらぬ想像しつつ僕は言った。確かにそんなことはできないね。生き元さんが実はもっと早く到着していたとしたら、田中さんをバラバラにするのも可能にな。これじゃないの。僕はそう言って三木本さんを見つめた。彼もまっすぐ見つめ返してくる。その視線の間に割り込むようにピカチュウが聞き返してくる。もっと早く、じゃあ夕食後すぐ田中さんの部屋に窓から忍び込んで、時間をかけて死体をバラバラにしたっていうこと？そうさ。ちょっと待ってくれないか。小林さんが口を挟んだ。君は彼が夕食後に電話をかけてきたことを忘れてるよ。いいかい、彼は外からここに電話をかけてきたんだよ。君の推理によると、2階で死体をバラバラにしていたはずの時間にね。しまった、そのことは忘れていた。それはですね、あれですよ、携帯電話使ったんでしょ。ダメだよ、携帯電話はこの辺りじゃ使えないと言っただろう。それに近くには民家もなければ公衆電話もない。死体をバラバラにして町と往復するには時間が足りない。これはダメだ、やっぱりいい加減なことを言うものではない。僕はしばらく黙っていたが、このままではいけないと思い、ソファを降りて床に手をついた。三木本さん、すいません、大して根拠もないのに犯人呼ばわりなんかして、なんて言って謝ったらいいのか。少し大げさすぎたのかもしれない。三木本さんは逆に慌てた様子だった。いや、いいんだよ、この状態じゃお互い疑うのも当然だ。よく知らない人間の方が怪しく見えるだろうしね。気になんかしてないよ。全く気にしてないことはないだろうが、そう言ってくれたので僕もほっとした。まあ、もともと僕は友達でもなかったわけだから、犯人呼ばわりされてもさほどショックは受けなかったのだろう。これからはもう少し慎重に行動しなければと反省した。そうだ、ここにいる人たちはみんな虫も殺せないような人たちばかりだ。せやな、ヤクザ。でもさっきの選択肢じゃなかった、犯人の名前を言えるってさ、なんか気になるな。敏夫さんって言ってみるか。
ちょっと次ゲームオーバーになったら なったらって言うとあれだけど、としおさんって言ってみようぜ。ちょっとじゃあなんか変な選択肢とか出るまでカットしよう。ちょっとここまで戻ってきたけど、ちょっと思ったんだけど、ミキモトってミキモトって入力してからも選択肢あったよね。ミキモトだって犯人ミキモトなんだもん。実際何回もミキモトに殺されてるしさミキモトって言ってもう一個の方の選択肢選んだらなんかいい感じにならないかねいい感じにならないかね。犯人は僕でもなければピカチュウでもなく、名前変えるの忘れたなせっかく一回ゲームオーバーになってきたのに。ミッキーモットってやった時なんか出てたよね。大丈夫だよね、出てたよね。ミキモトさんだ、今から殺すもん。そうだよ、うん。もしや彼に気があるのでは。じゃあ確かにそんなことはできないね、選んでみよう。僕はあっさりと答えたでしょ。もうちょっとよく考えてから言いなさいよ。全くピカチュウは僕がまるっきりのバカみたいな言い方をする。僕は慌てず言い添えた。お、死体をバラバラにする時間はなかったけど、田中さんを殺すだけならできたはずだ。田中さんを殺すことができなかったのは確かだけど、鈴木さんなら殺せたんじゃないかな。誰？鈴木なんていたっけ？どういうこと？鈴木？鈴木なんていたっけ？鈴木って誰？田中さんを殺すことができなかったのは確かだけど、鈴木さんなら殺したんじゃないかな。鈴木さんって誰よ？誰よ？ピカチュウがいぶかしげに尋ねる。適当に言っただけさ。本名は知らないよ。アメリカじゃ身元不明死体のことはジョンとか。私が最初に言ってたやつじゃん。あれか変装ってこと？一体どういう意味よ。つまりあのバラバラ死体は誰のものかわからないけど、田中さんじゃないって言ってるのさ。田中さんじゃない？じゃあ誰よ。だから誰のものかわからないんだって言ってるだろ。いいかい、三木本さんにも他の誰にも田中さんを殺してバラバラにすることはできなかった。しかしあそこにバラバラ死体はある。ということはつまりあの死体は田中さんじゃない、そういうことだ。なるほど、犯人が分かった代わりに今度は被害者が分からなくなったってわけか。敏夫さんは鼻で笑いながら言った。しかしそいつは変じゃないか。小林さんが前を潜める。被害者が田中さんでないのなら一体どこから入ったというんだ。あ、置いてきたの？荷物を置いてきた時に死体をばらまいてきたってこと？もちろん正面ドアからですよ。そんなはずはない。ドアが開けば奥でチャイムが鳴るようになってるから、たとえフロントにいなくても見逃すはずはないんだ。それはそうでしょう、一人で入ってきたならね。でも誰かと一緒なら別です。被害者は田中さんと一緒に入ってきたんですよ。一体何を言ってるんだ。あの人は一人だったよ、間違いない。小林さんは怒ったように断言する。あれ、でもそしたら出て、あれわかんなくなってきた。私もスキーバッグの中を確かめましたか。被害者はその中にいたんですよ。すでに殺されバラバラにされた姿でね。はあ、女の子は全員一斉に息を飲み吐き気をこらえるように口を手で押さえた。じゃあ死体をバラバラにしたのは、ピカチュウは言った。そう、運びやすくするためだったんだ。だいたいあんな短時間で人間はそこまでバラバラにできるわけがなかったんだ。ピカチュウ、あの脅迫状を覚えているかい？ええ、3人組の女の子たちが騒いでいたあの紙切れのことだ。あれの文面からすると犯人は死体の発見が12時頃になると考えていたようだ。あ、そういうこと？発見が早すぎたのが犯人にとっては最大の誤算だったね。ちょっと待って、じゃあ犯人は部屋の中に死体を置いて窓を割って2階から逃げたのね。ちょっと違う、2階から逃げるのに窓を割る必要なんかないだろう。みんないぶかしげな面持ちで互いの顔を見交わす。確かによう考えてみたら窓を割る必要はあらへんな。そうね、香山さんが顎に手を当てながら言った。侵入するんやったらともかく、中から外へ出るんやったら鍵開けたら済むことやさかいな。ほな、なんで窓なんか割ったんや。僕たちの注意を引くためです。
あの音で僕たちは何かあったことを知り、その結果全員であの部屋へ駆けつけました。犯人はわざと僕たちが死体を発見するよう仕向けたんです。どうしてそんなことを？ピカチュウが当然の疑問を発する。実際の犯行時間を誤認させてアリバイを作るためだよ。アリバイ？でも窓を割った時犯人はまだあの部屋にいたわけでしょ。アリバイなんてどうやって？もちろんあの時犯人はとっくに部屋を抜け出してたのさ。窓が自動的に割れる仕掛けをした上でね。自動的に割れる仕掛け？どんな仕掛けを？ピカチュウに突っ込まれて僕は考え込んでしまった。どんな仕掛けなんだろう。そうだ、猫のジェニーを使ったに違いない。雪だ、雪を使って何かできないだろうか。猫って猫ってあんた雪？わ、その時屋根から落ちた雪に驚かされたことを思い出し、僕には全てが分かった。あれ？雪だよ、雪を使ったんだ。雪？ピカチュウはいぶかしげに聞き返す。あれ？あ、なんかいい感じになって進んでない？これ。ああ、本人は外開きの窓の片側から出るとしよう。そしてもう片側は風で煽られても動かない程度に固定しておく。そこに1メートルか2メートルぐらいのロープを、なんだこれ、ああ買って、なんだあれに軽く引っ掛ける。あれか、あれ。そのロープの反対側には何か平べったい板のようなもの、スキーバッグの底板のようなものをつないでおくんだ。ピカチュウ、まだ解いたローブでつなぐわけ？それはどうするの？外へ飛び降りる前にその板を屋根に積もって雪の中に突っ込んでおくのさ。やばい、これコナンみたい。そうすればある程度時間が経った段階で雪は滑り落ち、一緒に板も落ちる。窓は勢いよく引っ張られ、外壁に外壁に叩きつけられ、ガシャンというわけだ。板とロープは窓から外れて雪の下に埋もれてしまう。はあはあ、小林さんが感じた様子でなずいた。なるほど、じゃあその間に犯人はこっからずっと遠く離れたところに行ってアリバイを作っておくことができたわけだ。僕はさらに続けた。そうですね、でもそれだとアリバイとしては不完全でしょう。この天候できちんとしたアリバイの作れる場所まで行くのに一体どれくらいかかります？雪が落ちる時間を正確に予想することは難しいでしょうし、しかも窓が割れた時間を僕たちがはっきりと記憶している必要がある。あ？確かに、ひどく偶然を当てにした計画になるわね、ピカチュウが言った。犯人はもっと周到な計画を立てていたと思う。いつ窓が割れてもその時間に確固たるアリバイが作れるような、そんな計画をね。そんなことできるの？ピカチュウの問いには答えず、僕はみんなの顔を見渡した。そして一つの顔に目を留めた。この吹雪の中立ち往生してしまう危険を犯すよりずっといい方法があります。服も髪型も変えてこのペンションに戻ってきて僕たちと一緒に死体を発見する。ねえ、その方がいいと思いませんか、三木本さん。あれ？なんかすごい、あれ？全員が一斉に三木本さんの方を見つめた。彼は僕の視線を受け止めたまま微動だにしない。僕は再び口を開いた。田中さんはずっとサングラスをしてましたし、誰とも口を聞こうとしてなかった。サングラスを外し服を着替えて、つけひげをつければ僕たちにはそれが田中さんであるとはわからないはずです。え、つけひげなの、やっぱり。みんなが見つめる中、三木本さんは笑い出した。それじゃあ僕はまるで怪人二重面相だな。不可能犯罪と変装の名人ってわけか。変装の名人じゃなくたってそれくらいできますよ。僕たちは誰も田中さんの素顔を知らないんですから。じゃあそういうことにしておこう。どうしてその田中とかが言うやつが僕だと言えるんだ。消去法です。あなたを除く全員が田中さんがいた時にもこのペンションにいました。でもあなたが来てからは田中さんは目撃されたことがない。あ、なるほど、そういう考え方ね。おいおい、だからって僕がそいつだってことにはならんだろう。犯人は今も一生懸命接中行軍しているっていう可能性もあるんだから。そうですね、もしあなたのそのひげが本物だったら僕はこの推理を引っ込めますよ。確かめさせてもらえますよね。三木本さんは怒りをあらわにして僕を睨み返した。おい、冗談もいい加減にしてくれ。これがつけひげだって？立ち上がり、僕の方に顔を近づけながら自分の手でもちゃもちゃの顎ひげを引っ張ってみせる。僕の推理は間違っていたのだろうか。一瞬迷ったが、僕は手を伸ばし三木本さんのひげをつかみ強く引っ張る。痛い！抗議の声を無視してさらに引く。わあ、ベリッという嫌な音がして、ひげがベロリと剥がれた。ひげがめくれたのかと思ったが、もちろんそうではなかった。そこにはつるんとした顎がはっきりと見えている。やっぱり。僕が口にするより早く三木本さんは僕の腕をつかみ、一瞬にして後ろ手にねじ上げていた。いたたたた！僕はまず叫び声を上げていた。三木本さんはやっぱり田中さんと同一人物だったのだ。彼は僕の後ろで言った。こんなにあっさりバレちまうとは思わなかったぜ。見かけにやらず頭が切れるんだな。つけひげを剥ぎ取る音が僕の頭の後ろで響くと、みんなが息を呑む。じゃあ本当にあんたが？小林さんが言いかけて絶句した。
そうだよ、こいつの言った通りさ、俺が死体をあの部屋に運んだ。見破られるはずはないと思ってた。こんなところにとんだ名探偵がいたもんだ。こんな早い段階で分かったんだ。僕は腕を振りほどこうとしてもがいたが、ますます強くねじ上げられただけだった。暴れると腕が折れるぜ。低い声で脅され、僕は震え上がった。彼が本当にそうできるだろうということも、本気だということも分かったからだ。どうするつもりなの？ピカチュウがおざめた顔で言った。さてどうしたもんかな。こうなっちまった以上、朝まで仲良くってわけにもいかんだろうしな。人質を取って逃げるか、それともお前らみんな死んでもらうか。その平然とした口調に血の気がスーッと引いていくのを覚えた。あんたは喧嘩慣れしてるのかもしれないが、全員相手にして勝てると思ってるわけじゃないだろうな。田代さんが挑戦するように言うと、三木本さん、いい加減さん付けするのはやめよう。三木本は不敵に笑った。こいつの腕が折れてもいいんならかかってきな。僕のことなら気にしないんで早く取り押さえてくださいと僕は叫んだ。年尾さん、今はこいつの言う通りにしておいてくださいと僕は冷や汗を流しながら言った。ここはカッコつけとこうぜ。カッコつけよう。僕のことなら気にしないで早く取り押さえてくださいと僕は叫んだ。放送会、お前骨が折れるとどれほど痛いか知らないと見えるな。三木本はふふっと息を漏らした。人生何事も勉強だ、一つ教えといてやろう。怖い。途端にねじ上げられていた右腕、手首と肘のちょうど真ん中あたりに強い衝撃が走った。マジで素手で骨折るのこの人。うわー、僕は叫びのたうち三木本の手から逃れて崩れ落ちた。崩れ折れた。僕の右腕はまるで見知らぬ動物の足のように関節が一つ増えていた。手首がブランブランと揺れている。吐き気とめまいが同時に襲ってきた。気を失いそうになるのを必死でこらえる。サトシ、サトシ大丈夫？一光年ほど先からピカチュウの呼ぶ声がかすかに聞こえる。大丈夫さ、死にやしねえよ。これで骨の折れる痛みが理解できただろう。さて腕はもう一歩あるな、そっちもらえたいか。僕は自分の耳を疑った。今の痛みだけでさえもう気が狂いそうなのに、奴はもう一本も折るというのか。痛みと悔しさなのにボロボロと涙をこぼしていることに気づいて無性に腹が立った。こんな奴の前で涙を見せるなんて、そんなことさせないわ。ピカチュウの叫ぶ声が聞こえた。行けピカチュウ、10万ボルトだ。そして人のぶつかり合う音、涙も拭わずに顔を上げるとピカチュウと三木本の揉み合っている姿が滲んで見えた。ぼやけてはいても三木本の大きな体に立ち向かうにはピカチュウの体が非力すぎることははっきりとわかる。おいおい、僕は無我夢中で叫びながら三木本の背中に体当たりした。体当たりしとけ。ドン。わー、ぶつかった途端、腕から肩へ、肩から脳天へ稲妻のような激痛が走り、それだけで倒れそうになる。必死の思いで踏みとどまり三木本を睨みつけると、彼は驚愕の表情を浮かべて僕を見ていた。お前、うぐ。三木本がうめいた。彼の注意がそれた瞬間にピカチュウが三木本の股間を思い切り蹴り上げたのだ。てか他の人も何とかしてよね。ピカチュウが離れると年尾さんが飛びかかり三木本の顔を一発殴った。おお、やれやれ。まだ彼は立っている。そっと背後に回った小林さんが三木本の首に両腕を巻きつけた。やれやれ。ゲシバシ。加山さんも女の人たちも何人か飛びかかっていった。格闘の音、叫び声、物の壊れる音、そんな騒ぎの音も僕の耳にはいつしか心地よい子守歌のようになっていた。目を閉じて床に倒れ込むと僕はスーッと意識を失っていた。意識が戻ったのはベッドの上だった。医者でも呼んでくれたのか、いつの間にか右腕は重いギプスにくるまれている。隣のベッドにはピカチュウが両腕を枕にして眠っていた。僕は徐々に意識を失う前の出来事を思い出してきた。あの後何があったのだろうか。彼女が目を覚ましたら聞かなければならないが、そんなのはどうでもいいことのような気もした。ピカチュウがもぞもぞと動いた。サトシ、名前を呼ばれたような気がした。彼女の横顔に涙の乾いた跡があるのを見つけた。僕のことを心配して泣いてくれたのだろうか。そしてずっと僕のそばにいてくれたのだろうか。彼女が目を覚ましたら聞きたいこと、そして話したいことがたくさんある。そんな風に思った。一日では足りないくらい、いや一週間でも一月でも足りないくらい。でもとりあえず始まりの言葉は決まっている。ピカチュウがゆっくりと顔を上げ目をこすった。僕は言う。おはようピカチュウ。あれ、おはようピカチュウ。あ、終わった。あ、エンディングだ。あ、あ、そっか、みどりさんも死んでない。あ、そっか、あー、やったじゃん。そしたらやった。そっか、何も始まる前に三木本が犯人だって
暴くっていうのが本当のハッピーエンドか。そっかやったのか。やったよね。うん、やったよやりましたわあ、これでじゃあ終わりだ。やったー。でもまだいろいろ選択肢ありそうだったけど、とりあえずはこれでハッピーエンドみたいですね。あ、よかった、本当にハッピーエンドあった、よかったいや、前回御木本が犯人だって暴いて、それであれで終わりかと思ったから、ちゃんと犯人は分かったし、まあ、人が死にすぎてるけどそっかそっか、あ、やったでも最後の最後に名前がサトシとピカチュウかよコナンくんとラン姉ちゃんの時に解きたかった感あるよねわあ、でもあ、ペンションクヌルプ、へえ、ちゃんとなんというか舞台になったところがあるんだ、へえ、わあ、終わっちゃわあ、でもすごいゲームだなこれ。楽しかったし、まあ推理ゲームってさ、ゲームにするの難しいと思うんだよ、やっぱり。なんかだって選択肢にあまりにもこれっていう、これが答えだよってあからさまな選択肢を載せるわけにもいかないしさ、ある程度プレイしている側に推理させなきゃいけないしさ、大変だと思うけどすごい面白かったね。一個一個の選択肢も選ぶごとにどんどん状況変わってって凝ってたしね、この主人公のキャラクターもすごい良かったよね。あー、チューンソフト面白かったよ、チューンソフト。あー、終わったじゃあかまいたちの夜実況これで終わりです終わりだよね、続きないよね。御木本がどうなったとかわからないのかな。でもまあエンディングも見れたんでこれで終わりです。はい、もしなんか番外編作りたくなったら作ると思います。はいね、他の選択肢を選ぶとかそういうのを作ろうかなって思ったらやりますね。あー、よかった、クリアできてやった。じゃあかまいたちの夜実況これで終わりです。また他の動画でお会いしましょう。じゃあお疲れ様でした。